自己紹介をかっこよくやってみたいけど、還暦的になんか言うことあんまりないよね。ダンケルクさんとアルジェリーさんを護衛したとか、まあ、というわけで、ヴィシア所属、ヴォークラン、将来有望な艦船なんだぞ！どうだ！じゃじゃーん！ヴォークラン級大型駆逐艦の一番艦、ヴォークラン、華麗に参上！って、なんだその顔！私、こう見えても強いよ！多分ね。指揮官、お菓子の差し入れを持ってくるって約束してなかった？あれ？してなかったっけ？わっ！指揮官、急に現れないでよ。びっくりするし。指揮官、なんかつまらなそうにしてない？ふふん、余興に我が槍さばきを！うわぁ！指揮官、危ないよ！指揮官、一つお願いしてもいい？ああ、つまりね、その、夕食はピーマン抜きにしてもらえないかなぁ。おお、あー、そういうことね。完全に理解した。私にお任せーってなるかー。なになに？私に頼み事なの？指揮官、ちょっと引くわー。えへへへへへ。任務？ふふん、ついに私の出番ってことね。おお、指揮官、任務報酬が大量大量。あれ、普通なの？メール？ああ、ちょっと取ってくるね。ご褒美に指揮官、頭なでなでの。うわぁ、そんな顔しないでってば。指揮官さ、あのね、自分を顧みない人は割とね、嫌われると思うんだ。ダンケルクさんのケーキ、ケーキ、今日はどんなのがあるかな。指揮官も当ててみない？最近気になったこと。はぁ、タルテにどうやったら大人のレディーになれるか聞かれたとき、適当に最近読んだ推理小説を勧めたら、なぜかハマっちゃったみたいで、なんか悪いことをした気がする。本当にバカかどうかはともかく、たまにはバカをやった方がいいと思うんだ。そしたら、頭が冴えた時に、お？ヴォークランすごい！と思われることも、きっとある！ある、よね。それと、バカをやるときは何にも考えなくていいから、頭をすっきりすることができるよ。それに、自分が楽しければ、みんなも楽しくなる！だから指揮官もやってみて！ね！帰宅完了の、お、し、ら、せー！うん。普通にみんなを出迎えてくるね。もしかして、ついでに仕事も増やすつもり？大型の駆逐艦の実力をご覧あれ！
うんうん、ここはかっこいいガッツポーズを決めてーって、周りの視線が痛い。え、まさか今私に意見を求めようとしなかった？いやいや、そこは指揮官が決めてくださいよ。私は強いよ、多分。落ち着いて。